薄口醤油に鶏ガラスープ、酒などで味を整えた白メンマにラー油を加えた赤メンマ。これらは素材の収穫から加工まですべて福岡県久留米市で行われたメイドイン久留米のメンマです。メンマの素材となる竹は久留米市の高良山にある放置されていた竹林で収穫されたものです。放置竹林の竹を使ったメンマ作りに取り組む渡辺拓真さんたちのグループが今年3月から週に1回ペースで整備を続けてきました。大きく伸びた周囲の竹をかき分けながら収穫するのはおよそ3メートルの若い竹です。この竹を5センチから15センチほどの間隔で切り分け、火を通し1ヶ月ほど塩漬けにするとメンマの原料が完成します。こんにちは。こんにちは。どうも。すみません。お世話になります。はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。竹の収穫から1ヶ月。渡辺さんたちは塩漬けにした竹を事業所に持ち込みました。すごくいい状態だと思います。はい、ちょっと皆さんのところに届けるのが楽しみです。この事業所が塩漬けにされた竹の切り分けや塩抜き、味付けなどの加工を請け負っています。去年渡辺さんたちは100グラム入りのメンマ900袋を調理施設を間借りするなどしてテスト生産しました。今年は去年の5倍の生産を計画した渡辺さんたち。計画の壁となったのは人手と作業場所の確保です。どうしても作業時間が制限があるとかですね、私たちも他の仕事があったりとかするので、やっぱりちょっともう作る作業っていうのが本当にちょっと大変でした。条件が合う委託先を模索する中、渡辺さんたちが出会ったのが同じ久留米市内で就労継続支援をする事業所でした。結構何社にも断られたりとかですね、したんですが、今回この夢工房さん、本当に心よく引き受けていただいて、メンマ作りを請け負った事業所も渡辺さんたちの活動に賛同しています。正直全く知らなかったので一から勉強しているのが現状なんですね。それでも私たちからまた次の発信ができて、その皆さんの取り組みを何か一緒に少しでも広げて手伝えていけたらなって。渡辺さんたちが取り組むのは放置竹林の竹を使ったメンマ製造販売だけではありません。一般販売のめどが立った今月、渡辺さんたちが実施したのは食育イベントです。参加した市内の小学校に通う児童たちは地元の高良山で問題となっている放置竹林の現状と渡辺さんたちの取り組みをメンマを通して学びました。イベントのメインはもちろんメンマの試食。この日子どもたちに提供されたのはメンマがたっぷり入った餃子です。おいしい。中にメンマが入ってる。メンマのコリコリ感があって、いよいよ渡辺さんたちが手掛けたメンマの一般販売も始まります。こっちの方に、このぐらいの冷蔵庫と、料金箱ですね、ちょっと置かせてもらって、白メンマ20個、赤メンマ20個は常時置いとこうかなと思ってます。メンマはあさってから久留米市にある餃子専門店の無人直売所など市内3カ所で販売される予定です。放置された竹林を手入れしながら次の世代に託すため、渡辺さんたちはこれからメンマ作りと食育を並行して進めていくことにしています。高良さんも
誰かが手を入れないともう荒れていく一方ではあるので、竹林も整備して、きれいにしていけたらなと思ってます。久留米高良産メンマが、美味しいと言ってくれて皆さんが食べていただけるのと、やっぱりそれをきっかけに、高良産もっと皆さんが注目を浴びて、よりきれいにしていこうとかですね、次世代にやっぱつなげていこうっていう気持ちにちょっとでもなってもらえたらいいかなと思ってます。